現在4時55分、7月12日です。朝に比べるとさらにものすごいことになんか来たなってしまいました。音が何かの音がわからないんですけど、ずっとキュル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 音がしています。ホテルの換気口から台風の風が入ってきています。現在どういう状況か分かりますか？はい、夕方以降から停電の被害が拡大しています。午後7時の段階で5600戸が停電していて、石垣市ではこのうち半数近い1400戸が停電。ちょっと音声、石橋記者の音声が途絶えてしまいました。かなり強風であったのが伺えるんですけれども、停電の状況が宮古島、石垣島、その他の島で増えているという情報です。現在の時刻は10時、ちょっと過ぎたところです。ついに、ホテル、停電してしまいました。現在は、おそらく非常用のものだと思われる。回復しました。今よかった。テレビも今ついた。また切れました。ついたり消えたりしてます。そしてクーラー、停電のため、入らないということで、どんどん部屋の中の温度が、上がってきているのを、体感できます。窓の室内の方に今ちょっとやばいですね。水がどんどん侵入してきています。これをちょっと引いて室内に入ってこないようにちょっと対策をしたいと思います。10時45分過ぎ、ここにタオルを引いて浸水を防いでいたんですが、ずっと床の方にシミができてて、ここもぐちょぐちょになってます。こここの辺りはちょっと配線があるので、あまりちょっとこのままにしておくとちょっとまずい。すごいことになってます。ロビーのエレベーターも停止していますんで、非常階段があるけどちょっと外みたいなんで降りるようにも俺見えない。現在は、11時ちょっと過ぎたところですが、完全に予備の非常用の電源も落ちてしまいました。もう水浸しです。この辺りほら表面反射してるし、いやーすごいです本当に。わお、す
すごいことになってます。現在の時刻は時計がありません。なぜかというと、エアコンがあるんですが、エアコンから浸水なうコップ電源、ベッドも一部はちょっと水浸しになっております。時計は今ここ、12時前ですね。完全に床が水たまりになってて、どんどん雨水が侵入してきています。現在、バスルームにあったバスタオルで水を吸い取って、ゴミ箱、燃えるゴミと燃えないゴミがあるんですが、量があったんですが、1個はこれに使ってバスタオルを絞った水を、今もういっぱいです。このように、洗面台か、バスルームの方に捨てなければいけませんね。あともう一つはおそらくここから水が入ってきているだろうと思われる場所、この辺か、机の下にバケツを置いて、なんとか雨水が入ってこないようにしてます。外がやけにやたらと明るいなと思ったら、警察が来てますね。警察か何なのか、消防か救急かわからないんですが、多分1階はすごいことになってるはずです。2階でもこの浸水なので、1階はもっと大変なことになってるんじゃないでしょうか。現在の時刻は12時40分。雨漏りがすごいです。クーラーから、あとはここは角部屋なので、この壁側、この隣には部屋はありません。この壁側の方にも全部ですね、すべての場所から浸水漏りしてますんで、このように床は。おはようございます。現在朝の6時45分、一面水浸しのまま、外はこんな感じ。車が倒れてます。こんな感じで車が横転してます。ありがとうございます。すごい。
の